皆様、本日はですね、こちらの大量のえのき、こちらを使ってやみつきえのき、チンするだけで簡単やみつきえのき作っていきたいと思います。で、味のベースは先日作ったもやしね、あれもめっちゃ美味しかったんで、あれをベースに作っていきたいと思います。というかベースというかほぼ一緒ですね。ただうま辛な感じとこのえのきの食感をね、生かしていきたいと思います。じゃあまずもうタレを作っちゃおうと思って、今回も電子レンジで一緒にチンしようと思うので、今回えのき4袋分用意してるので、4袋入る容器の中でタレは作っちゃいます。じゃあやっていきます。でちょっとだけね分量は変わるのでいきますよ。まず今回4袋用意してるので、それを目安にね考えてね。じゃあまずお醤油大さじ4杯、ごま油も大さじ4杯。えのきのレシピさ、今まで結構作ってるじゃん、うん、全部美味しいけど、これ結構俺ダントツ1位で好きかもしれない。だって味付けが美味しいもんね。はい、じゃあごま油を大さじ4杯、塩コショウ、最後ねちょっと味整えてもいいんだけど、ここにも最初から適量お塩と、で塩よりも多めのブラックペッパー、ちょっとたっぷりめに入れますね。この塩コショウはね最後またちょっと追加してね調節しても大丈夫なので、あごだしは大さじ1杯にすりごま、こちらも大さじ1杯、お砂糖で、今回ちょっとコチュジャンの量が増えるので大さじ1/2にしますね、お砂糖で。ここにおろしにんにく、こちら小さじ2杯入れます。結構ねにんにくはたっぷりの方が美味しかった。コチュジャン、こちら小さじ2杯入れます。このコチュジャンめっちゃ美味しいよね。美味しい。日本用のコチュジャンはちょっと甘めだから、甘めっていうか甘辛くないから、そこら辺の好み、ね、そうだね。あとレッドペッパーも入れるからね、辛さは調整できるんだけど、やっぱねコクのある辛みなんでコチュジャンはおすすめに。ここにレッドペッパー、これはお好み量たっぷりですね。じゃあこちらよーく混ぜ合わせます。コチュジャンがねよく溶けるように。今回これの器ごとチンしちゃうので、ちょっと濃いめに作っておいて、えのきの水分でちょうどよくする感じで、濃いめの方がね絶対美味しいんで、こんな感じでタレ作ったら、でえのきとかきのこ類はね基本的に水洗いは必要ないので、もう僕はいつもこの袋の上から切っちゃうんだけど、この下のねついてる部分だけカットしちゃって、こちらですね。でどうしてもね気になるよって方は軽く水洗いはしてくれてもいいんだけど、ちょっと水っぽくはなっちゃうので、キッチンペーパーとかで拭くだけでも十分なんでね。基本的に栽培されているようなえのきなんて自然のえのきじゃないから、そんな菌とかもついてないので全然大丈夫。今回このえのきを適度にほぐして入れるんだけど、なめたけとかみたいにカットはせずに大きいままでやっちゃおうと思ってるので、もうこれほんと適当な大きさにほぐして、もうどんどん入れちゃって、この方がね食べるときねたっぷりで食べれて、でとりあえず今これくらい入れたら一旦ちょっとね軽く混ぜ合わして、えのきにこのタレをねまとわりつかしておきます。でできればねゴム手袋とかがあった方がやりやすいと思います。で今ちょっとなじみづらいかもしれないけど、えのきから水分が出たら一気になじむんで、今半量やったら残りもう半量入れちゃって、で頑張って混ぜ合わせて、かさばね水分が出て一気に減るのでちょうどいいぐらいです。こんな感じになったらサランラップをふんわりと、でこちらちょっとまず様子見をしたいので 600W でまず2分間チンします。で今2分間チンしたんだけど、そこはねちょっと温まってるんだけど、まだまだ上の方がそんな暖かくないので、もっと追加でレンチンしていきます。もうほんとここら辺はお使いの電子レンジで様子を見てあげてください。上から触ってもねまだ冷たいので、もうちょっとチンしていきます。で今合計3分間チンしたんだけど、まだ上は冷たくて、ただ下は結構ねあったかくなってるので、今全然手で触れるぐらいの温度ではあるから、で分かるかな、もう火入れただけでさっきより全然かさが減ってるので、これでちょっと一旦上と下入れ替えてあげて、その方が火の通りも良くなるし味もね馴染みやすいと思うので、できるだけちょっと冷めてるというか冷たいのを下にして、あったかくなったのを上に置いてあげて、はい OK。 めっちゃいい匂いするなほんま。はい、そしたらもう一回ラップして、でこちらでもう追加で2分チンします。
ではこんな感じでちょっとねしんなりしてるの分かると思うんだけど、いい感じにね火も入ってて、合計5分ですね電子レンジでチンしたらいい感じになってたので、あとはこの状態で余熱を冷ました後、まああったかい状態でもね今ちょっと味見した感じでめっちゃ美味しかったんでいいんだけど、まあもやしの時と同様に冷まして、その方が味も染みるので、こちらで基本的には完成です。あとはお好みで黒胡椒と、あといりごまを入れてほしいですね。であと辛みを調節したいんだったらレッドペッパーをもうちょっと足してあげてください。じゃあこの状態でちょっと粗熱が取れたら冷蔵庫で冷まして染みさせたいと思います。ではこんな感じで使ったので実際食べていきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきまいただきます。ちなみにはい美味しいのは知ってるんだよね。す。はい、もう実はですね、味見しようと思って2人でその日ちょっと食べたら止まらなくて、その日いなくなってしまって、今日もう取らなくていいかっつってすぐつけれるしっつって食べきったんだよね。美味しいの知ってます。これはうまいよ。一緒に行くか。いきましょう。いただきます。もうこの食感でこの味だったらもうさそりゃうまいよ。あーうまい。これ本当これお願いなんだけどだった全国の焼肉屋さんっていうか、そのさ、いつも行って焼肉さん、焼肉さんあるじゃん。焼肉さんって焼肉屋さんに置いてもらいたい、これを。ほらもうお餅も興奮してる。焼肉さんワクワクさんみたいな。マジでうまい。マジでうまい。このコリコリ感たまんない。もう辛さも味付けも完璧だわ。程よい辛さね。うん。あー、もやしもうまいけどやっぱりえのきもうまいな。もやしの方はもちろんご飯にもあるんだけどさ、やっぱそのラーメンとかにさ合わせやすかったけど、これはマジでお米がめっちゃ美味しくなる味。焼肉するときにサンチとかに一緒に巻いてもうまいだろうね。絶対うまい。俺あれやっていい？卵入れていい？あ、それもその舌が回った今。それもうよ。では卵持ってきたのでこれを乗せて。先に卵っていいじゃん。いただきます。もうこれ絶対うまい。マジで優勝。めっちゃうまい。うまっ。たまんないね。いやマジでこれはね、胸を張って言える。マジで作ってこれを食べてね。マジでうまい。今回も本当に白飯と食べてるけど、お酒飲みの方もいいよ、これビールと。ということで本日はですね、やみつきえのきをこうちゃんに作っていただいたんですけども、作っていただいたんですけど、やっぱりうまいです。うまい。もうね、やっぱね、こうちゃんが作ってくれるこのねタレ、これが間違いなく美味しいんで、今回えのきで前回もやしだったけど、もういろんな野菜つけてマジで美味しいと思うんで、つけてみてほしいなと思います。でこのタレとね、このご飯とね、卵かけたらそれだけでももう卵かけご飯としてめっちゃ美味しいので、ぜひ真似していただきたいなと。あとお酒飲みの方にもね、すごく最高のおつまみになってるので、食べたら止まらないよね、とにかく。あとさ、あ、いいよ。あ、これさ、2回目に作ってるからさ、カメラを回さずに作ったんだけどさ、マジであっという間にできた。
そうだね。本当ね、うん回してるのの半分ぐらいの時間でできるからそうだね。パッとできるのもね、うんほんとおすすめのポイントですね。あと今回つけてるんだけど、そんなにね、ぶっちゃけつけてる時間はそんな長くなくても、その温めてる時にもうすでにタレと絡んでるから、もうその直後で食べても全然美味しいんで、タレがしっかりしてるから、待てない方はそのまますぐ食べても美味しいです、はいということで本日は以上になります。ごちそうさまでした。どうしたん？ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。焼肉さんのごちそうさまでした。すみません、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。はい、最後までご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。